メルセデスが、なんだっけ、これ、ダス。ダスって結局使ってんのあれ。使ってますよ。あれダスって、タラさんのイメージでは、タイヤに優しくなるっていうイメージを勝手にしてるんだけど、でもなんか、イギリス2000ではメルセデスタイヤに苦労したでしょ。そのダスのあれなしは関係ないんだ。やってたあれ、レース中に。多分そもそもそれはタロさんがダスをちゃんと理解してない、うん、理解してない、やっぱりね、あ、そうか、うん、ダスはセーフティーカー走行中とか、はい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 、フォーメーションラップ中とか、うん、アウトラップに使うもので、レース走行中に使うものではないんですよ。あ、そうなんだ。だから厳密に言うと、だから第5戦70周年グランプリは、うん、セーフティーカー入ってないから、うん、シグナルピッピッピで消えて、用意ドンしてからフィニッシュするまでの瞬間には1回もダスは使ってないはずですよ。あ、使ってたらまあ大変なことになってるから。なんかほら、ね、メルセデスだけダスが OK されてどのかなって、なんかそういう風潮があったから、なんかよっぽど ずるいシステムかと思ったけど、そうじゃないんだ。まあ、セーフティーカーでゆっくり走ってると、よくハミルトンが、うん、セーフティーカー遅すぎるんだよって言ってるじゃないですか、うんうん、タイヤ全然冷えちゃうじゃないかよっていう、うん、だからみんな、まあ、どのカテゴリーでもそうですけど、セーフティーカーがね、うん、遅いからこうやってタイヤ振って温めるけど、ね、うん、まあ、あれをこうやんなくてもダス引けばタイヤがこうなるから熱入るっていうことなんですけど、そういうことなんだ。だからタイヤに優しいではないです。タイヤに熱を入れやすくなるという、そういうことなんだね。もちろんダスオンにした上でこうやればもっと入るし、はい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 、はい、それをまあダッシュボード上にフロント左フロント何度、うん、右フロント何度って温度出てるから、うんうんうん、あと10度足りないよ、うん、ダスオンにしてとか、はい、じゃあセーフティカー戻るから、ダス元に戻してリセットしてとかっていう指示は出てますね。勘違い してたけども、改めて、メルセデスってそういうことやってたんだね、じゃあね。だから予選でコースインして、うん、次アタックラップ入るまでに、温めるのが、例えば一周だと足りないよねっていうサーキットだと、ちょっとダスオンにして、余計に温めるってこともできるし、へぇ、まあ、セーフティーカー中に冷えないようにとか、フォーメーションラップ中に冷えないようにっていう使い方もできるし。それタイヤは痛めるってことはないんだ。まあ、痛めるまでいくと、ね、うん、普通にこれやっても痛めるんかいって話になるから。あ、そうかそうかそうか、まあ、もちろん使いすぎるとダメだし、例えばこういうコーナーでは使わないようにしようっていうのはあるかもしれないですね。もちろんこのアライメント変わっちゃうわけだから、うん、あ、そうだね、あまりにこう遠いになっててコーナーリングしても全然曲がりませんみたいなことになると困るから確かに確かに、はい、まあ、でも結構意外と使ってましたけどね、コーナーリング中も。へ、ただまあボッタスとハミルトンで使い方がちょっと違うっていうのはあると思います。ボッタスは意外とダスオンにした状態でもこうコーナリングしたり振ったりはしてたけど、ハミルトンはストレート走行中にダスをオンにしてまっすぐ走りながら温めるっていうやり方をしてましたね。あんまりダスオンの状態でコーナリングはしたがらない傾向がありますね。そうなんだ。じゃあレースとか予選アタックしてる時に使ってるわけじゃないんだ、うん、ダスオンみたいな、ビャーみたいな最初のね、テストバルセロナの時の、うん、映像の出方がそういう感じに見えたから、そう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 、ね、最終コーナー立ち上がってストレート入ったとこで、うん、オンみたいな、うんうん、だからまあね、普段はトーアウトになってるのをまっすぐして空気抵抗を減らすんじゃないかっては、うん、僕らも思ったわけですけど、まあ、多少そういう効果もあるだろうけど、うん、まあ、どっちかっていうとその今はレーシングスピードでは使ってないから、使ってるところを見る限りだと、そのスロー走行中にタイヤを温める、うん、冷まさないためのもんなんだねっていうのはなんとなく見えてるし、あ、まあ、実際レッドブルも あの装置見た瞬間に、うん、あれタイヤマネジメントのためのもんだろうねって言ってたから、まあ、彼ら分かってたんでしょうね。あ、そうなんだ。じゃあもう理屈としては分かったってことだね、うん、まあ、逆にそれはドライバーとかレース運営者側からするとこういう装置が欲しいと思ってるってことでしょうね。セーフティーカーラン中に温めるなんか方法ないかなって思ってるから、あ、そうか、あれやれば言えるんだっていうのはすぐ分かるってことでしょうね。はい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 、それをメルセデスは見事に形に出してきちゃったってことか、ね。まあ、しかもちゃんと FIA に対してロビー活動もやった上で合法だよねって後でこれグレーって言われないよねっていう、もうちゃんとねクリアにした上で持ってきてるっていうのがね、そこは偉いですよ。ああ、なるほど。それでみんなが騒いじゃったもんだから FIA がわたわたしちゃったってことね。もうグレーって言えないし、うん、今年限りみたいなお前がグレーじゃんなる、そういうことか、そういうことだったのか、これでダスを勘違いしていた皆さん、よかったですね、多分太郎さんだけ